おはようございます。こいつがやっぱどうにも邪魔なのでぶった切ろう。ここもジョイント作ろうかな。10年ごといやいや脱着できるわ。じゃねえともうすげえ邪魔なんよここするの。これを取るちょっそう取れることですよ。ほんでコロの台車もここがジョイントできるやろ。で前もジョイント作って取れることしとってやったらこのジグに足でキャスターでも台車がいらんことを象徴。これで回し時はするでしょ。やけんその回す時はここまたつなげるんやボルトで。ああボルトで止まらないように作るでしょ。ほんでもう回転させんでようになった時はもうこれ自体に足つけて、もうキャスターそれにつけちゃったらもう台車がいらんでいいな。だけどもうリフトにも乗せんでいいんよコロのキャスターつけると。この棒がじゃなくていい。そうここするいやほんで今度車種別にここまで作りゃいいけんこれ一回じゃもうこうやり替えていいけんそれの方がいい。最高バージョン3やな。回転くんバージョン3着脱式。これで作業性が相当良くなったか。ほらすっかすか最高。
絞ってますか。お、よう分かっちゃうやん。ね。プラジャのが分かるか。あ、僕らのここ。ここ。あ、こっち。事故です、事故。足腰が弱くなっている。ちょっと正解よ。毎日やるで時間がやっぱ。無理な姿勢でだってここにあるんだよ。動画できんけど。片言って食べるんだ。さっきこけかけたけど。動きすぎて危なかった。危ねえしかもこけちゃったけど。いやなんか石みたいなこのキャスターがつまつく時あるやん。小石ちょっと大きくないいやそうなんや。
サニーのバックパネルのここはプレスがあるんかな。このプレスはあるのかないのか知りたいな。こっちはないのよね。どっちもパネルやり替えちゃうのになんで同じに作らないんだ。なんか雰囲気的にはありそうやけどな。ここが純正のパネルが残ってるとこなんですよね。純正のパネルのところはちょっとあるもんな。こっちは全くない。純正のパネルはちょっとある。そして右側は強烈にプレスがある。溶接し直した時にこの角取っちゃよかったな。左側のパネルとはこんな感じなのな。ここのプレスが違うけんな。まあちょっととりあえずこのままにしとこうか。このままにしていて、ここのプレスの形状が分かる方はぜひコメントをください。純正がこんな形やけん、こんな形なんやろな。ちょっとここ角取っちゃおっか。また切らな悪い。でもちょっとこの角はいけてねえな。よし、これぐらい浅く作っとこう。これぐらいでいいかな。まあでもここのプレスからこう来るのが普通なんかな。まあよくわからないのでとりあえずこのままにしておこう。右側に行かれますか。じゃあいや右側っていうかこっち先に寄せの悪いんだよ。どっから行こうかな。中華その前に後ろのカントありな。三角が上に来ることですよ。最高。ああ。刺さったやんか、もう。別に俺のせいじゃないし。
俺のせいじゃねえし。よし、みんなでバリ出し持ち上げようよ。これみんなでバリ出し持ち上げようよ。ジャッキはめんどくせえな。おじさん待ってこれで持ち上げて俺一緒にシュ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 ってやるの。やったらだいぶ上がるよ、あれやってくれる。ほんで抜いて下ろしてもう刺そう。あらそんなに気にしてない。ちょっと持ち上げて抜いててんやねん先に。あ、それでもいい。どうするのどうするのちょっと回転するって。いやちょっとこれこう斜めになってからいいね回転する軸があるけん左右は簡単。で持ち上げてグッと下ろして。はい、おじさんここ入れやいいの。何？ここやで。で先一発目さ。あどこまで上げるのあ、とりあえずだけで。だからボディのね。あ、これそっちのボディの。あれ？重っ。無理やな、無理や。無理や。いや多分引っかかっちゃうんじゃねえかなと思う何が？いやこっちこうなっちゃうやんあー、この軸がな。そうそうそうだけど前を上げたらスルッと上がると思う前を上げていや、違う、前上げんでいいよ。いやだけど前上げて一緒に下ろさんとそんな無理やん、現実的に。なんで6人おらんと。いや違うじゃんこっちだけ上がらんのいやいや、平均で下ろすってやろ。そうそうそう人が足りんや、その。しかも重心がこっちに来ちゃうからな。よし、おじさん、ジャッキーだよ。よし押さんにこれさっきだねじゃあ。